明治安田生命 J リーグワールドチャレンジ2019日産スタジアムで行われた川崎フロンターレとチェルシーの一戦です。まあ、積極的に前から行って点を取りに行こうというフロンターレ、最初のチャンスは左サイドから上り坂の折り返しに家永です。まあ、これは本当にいい形を作ったと思います。まあ、左サイドの、まあ、距離の関係性も良かったですしね、このバランス、はい、で中も1枚セカンドにも2枚いましたし、惜しかったですよね。で途中から鬼木監督言うように自分たちらしさが出ない、それから相手のボールが取れない、はい、ちょっと悩ましい時間が続きます。そうですね、まあ、やっぱりこうフィジカル的な部分で、まあ、最初に言いましたけどコンタクトの当たり、やっぱりここならブロックできるって当たりがやっぱちょっと違って、あ、食い込んでくるんだっていうのを多分感じたとは思いますし、まあ、それはみんな多分感じたはずですよね。はい、バチアイのシュートに続いてこれも取ったボールを再び奪われてしまってアスピリクエタ折り返しに反転ブロック、バチアイマウント、まあ、ナイスブロックでしたけどね。だから本来川崎はこうなんでしょう、コンタクトを避けながら運んでいくのがそこで潰されているシーンも多かったですし、まあ、こういうところでも相手のこう強さという部分が、ね、発揮されているシーンですよね。両センターバックのカバーとアイブロックは良かったと思いますね。は、で後半からロスバークリーが入りました。で左にコンバートされたマウント、はい、彼が入ってちょっと中盤が活性化したと思いますね。でケネディが右に回ってだいぶ怖い時間帯はありましたよね。はい、フロンターレの攻撃55分、まあ、後半は2トップに近い形で知念とレアンドロ・ダミアン、まあ、これはヘディングももしかしたらレアンドロ・ダミアンが言ってた一つかもしれないですね。チャンスがあったという話を、70分、ポストプレー、ジルー、ロスバークリー、ケネディ、あらい素晴らしかったですよね。こういうシーンがあってそれをしっかりと防いでいって自分たちの時間で点を取りましたから、はい、このプレーは本当にビッグプレーですよね。バークリーからケネディ、素晴らしい崩し方でしたね。で残り時間短くなって中村健吾が投入されています。で中村から真渡り折り返しにレアンドロ・ダミアン、これも本当にあの辺りのクロスもいいですけど、今ちょっと前の健吾がパスを出す前トライアングルを作ってワンタッチワンタッチワンタッチで回してるって、あれが、まあ、川崎で本来やりたいプレーですからね。はい、そして87分、ショートコーナーからこのボールを中村拾って大外レアンドロ・ダミアン、いいとこ入ってくるんですよね、また中村健吾がね。まあ、セカンドを拾った形にはなるんですけど、まあ、自ら外コーナーからアクションを起こしてこのゾーンに入っていくと、でボールは出てこないんだけども、まあ、セカンドボールを拾って柔らかいパスですよね。さすがじゃないですか、やっぱり2シーン作りましたから決定機を。そうですね、はい、本当に MVP でいいと思います。もう瞬時の判断で大外が見えてそこにラストパスが出てきました。1対0、フロンターレがチェルシーを下しています。